夢ラジオ第3932回、今日は令和4年7月31日日曜日です。時刻は午後4時、岡山美作、風は強いけれど夏空の広がる、そんな眩しい午後となりました。周りは緑です。中国山地のこの辺りはやはり平地と比べて高い場所にあるので、夏は涼しく、窓を開けておけばやはりクーラーがいらない。猛暑というニュースですが、ここ岡山美作に来ればなんてことない涼しい夏ですね。私にとっては避暑地です。さて、3932回目、今回は足利二代目将軍義明について取り上げましょう。室町の二代目の将軍足利義明ですね。初代の将軍足利尊氏、三代目の将軍足利義満、このお二人は有名ですが、とかく二代目の足利義明については、あまり取り上げられないですね。とはいえ、太平記の時代劇ではちょうど新田義貞が北から南下してくるとき、その新田義貞が軍のトップとして義明、千住王ですね、当時の千住王、つまり義明をまだ5歳になるならない4歳ぐらいでしたか、をうやうやしく上にいただく、そういうシーンが描かれています。言い方を変えれば、新田義貞単独では武士をまとめきれず、足利尊氏の息子足利義明、当時は千住王、この出馬が必要だったんですね。やがて足利尊氏は室町幕府を開きますが、この足利尊氏が室町幕府っていうのもちょっと誤解のある表現なんですが、1333年に後醍醐天皇がまず建武の申請、そしてその建武の申請が3年ほどで潰れてしまい、そして足利尊氏が後醍醐を京都から追い払って、そして自ら政治を取ることになりますね。この時足利義明はずっと鎌倉にいた、つまり幼い頃から足利尊氏の息子として非常に政治的に重要な意味合いを持つ人物だったので、尊氏は京都を離れることはできなかった。では息子の義明を鎌倉に、そして鎌倉は義明がまだ幼いんですけどね、けれど抑えとして義明を置いた。だからこの間、尊氏が京都で1338年に征夷大将軍で、亡くなるのが1358年ですから、20年間ずっと征夷大将軍として尊氏君臨することになるのですが、京都に。その間、最初の頃はこの義明が抑えていたわけですね、鎌倉を。やがて足利尊氏兄、足利忠義弟、この幕府の両輪だった2人が徐々に対立していくことになります。そして鎌倉の義明、今回の主人公は当然父親の尊氏の方につきます。そして足利尊氏が外の女性に産ませた
子供で足利忠冬っていたんですが、この足利忠冬は弟の忠義の方に養子となって入っていることになります。そして足利義明から見ればこの自分のおじさんの養子、いとこにあたるんですが、本当は自分の血筋的には兄、お母さんが違うけどね、自分の兄にあたる忠冬が非常に脅威だったんですよ。ですから高氏義明親子、そして弟の忠義忠冬で、この二人も親子、この二人が、この二派がですね、徐々に対立することになり、そして当時足利高氏には河野諸直という執事いましたから、この河野諸直が徐々に力をつけていく、南朝を滅ぼしていく時にこの河野諸直が非常に活躍していくんですよね。で楠木正綱という正成の息子さんで強い人いたんですが、細川秋氏が戦ってもダメ、山名が戦ってもダメ、けれど河野諸直が出ていったら四条直手で楠木正綱をさっと破った。でこうなってくると河野諸直が執事ではあるのですが、もう室町幕府の事実上トップみたいな扱いになり、そうするとそれまで高氏が軍事、忠義が政治を任されていた忠義としては当然河野諸直のこの台頭は面白くない。ですから観音の上乱という14世紀の真ん中あたり、1351とか52とかこの頃に高氏忠義の間での争いが勃発することになります。で高氏忠義の争いと言いながら、高氏のもとにいた河野諸直ですね。でこの河野諸直は内手ヶ浜の戦いという、そういう今の尼崎ですねの戦いで忠義軍に敗れ、なんと河野諸直が敗れた、戦いに下手だった忠義の軍に河野諸直が敗れ、そして河野諸直、そして諸安兄弟がここで亡き者にされます。そして高氏忠義が残った。じゃあこの河野諸直、諸安兄弟いない高氏忠義が仲良くできたかというと、やはりそうではなく、もうこの兄弟は決定的に分かり合えない状態になってたんですね。かつては非常に仲良かった高氏忠義だったんですが、やがて高氏が近江、滋賀の方へ、そして義明が播磨、兵庫の方へ軍を進めるという動きをした時に、京都にいる忠義は危ないと、これは自分の兄の高氏と自分の甥の義明が二方から京都を挟み撃ちする、そういう体制を取ろうとしてるんだということで、京都から忠義が逃げ出し、そしてなんと南朝方に行くわけですね。これまで足利高氏忠義は北朝を支えていたはずなんですが、南朝へと弟の忠義が京都を出奔した後行ってしまう。そして当然忠義の養子になっていた忠冬、本当は高氏の息子なんですけど、忠冬も南朝方の武将となります。しかも分かりにくいのはですね、この後高氏が忠義を攻める、そういう動きを見せた時、忠義はもう南朝も逃れて鎌倉の方に行ってしまうんですね、弟の忠義は。そしてその弟の忠義を討つために兄の高氏が鎌倉まで行かなきゃいけないんですが、
その時留守になる京都を義明だけに任せるのはまずいと、忠冬という忠義の養子、これがいつまた京都攻めてくるかもわからないので、この時にもなんと今度は高氏がですね、兄の高氏が南朝方に行くという、だから高氏忠義というこの北朝の武将たちは、まず忠義が南朝に帰順、そして次に高氏が南朝に帰順、将兵の一等というふうに、もう南朝が使っていた暦の将兵に統一しますと、そして北朝の皇族方はもうみんな廃位されますと、南朝の後村上天皇で行ってください。当然南朝にいた北畠親房はこの機に乗じるわけです。分かったと、高氏殿と、そこまでおっしゃっていただけるのであれば我が南朝方としてもそれを受け入れようと、高氏殿心置きなく鎌倉へと歩を進められようと。けれどそこはもう北畠親房もこの時は老練な政治家であり軍事家でもあり、高氏が忠義を討つために鎌倉に行った隙に足利義明しかもう京都はいない、そこへと南朝方が攻めていった。で足利義明はこの時近江に逃げるわけですが、その時に北朝方の皇族たちですよね、皇厳上皇あるいは光明上皇あるいは須光上皇、そして皇太子になっていたその皇太子も南朝に連れ去られるという大失態、義明は京都を守れなかったどころか北朝の皇族方も守れなかった。北朝の皇族方はみんな南朝に連れ去られ、やがて足利尊氏が忠義を倒してで京都に帰ってくる。この時尊氏が義明を叱ったとか叱らないとかいろいろ言われていますね。これはどうだったんでしょうか。ただし高氏が帰ってくれば当然南朝の軍なんかひとひねり、やっぱ高氏は戦が上手でしたから、結局南朝に連れ去られていた皇族方も京都へ戻り、三種の神器も京都へ戻り、そして義明もなんだかんだ言いながら成長し、で1358年には高氏が死去、その後義明が継ぎ、そして義満にバトンタッチする。この義明を支えた人物として佐々木道与、佐々木判官ですねがいます。この佐々木道与は最初からずっと時に高氏を裏切るような素振りは見せるんですけど、最初からずっと高氏を補佐するそういう動きをしていた人で、ですから義明はそれを見ていますから、二代目の将軍義明としては高氏、父親の高氏亡き後この佐々木判官の力に頼ることは多かった。あと室町幕府の慣例としてこの時に力を持っていたのが司馬高常ですね。司馬家というのは昔足利ともうほぼ同格の家で、ずっと鎌倉の頃は足利を名乗っていたんですが、室町期に入って司馬を名乗り始め、その司馬高常、そしてその息子さんが司馬義政ですね、この高常が慣例としてこの義明を支えた。夢ラジオ3932回、今回は室町二代将軍足利義明お話ししました。
ありがとうございました。